らしいはずないじゃないですか。だって一生懸命目の前に曇りガラスを作り出していたんですから、もし悲しんだりしたら嘘になっちゃうじゃないですか。何やってるの？何をガタガタやっているのかと思ったら、そんなことしたら周りに迷惑になるけど、ゴミって何？わざ燃やさなくてもよかったのに。風邪をひかないうちに戻ってね。夜も？せっかく今日はお兄ちゃんの好きなもの作ろうと思ったのに、日曜だし時間をかけて謝ることはないけど、勝手に私が思っていただけだし。行ってらっしゃい。器具を買い揃えようと思うんです。あ、来た来た。たまたま見かけたんだよ。で、ロックオンしたというか。買い物行くんだって？私は邪魔しないけどね。いやいや、そういうところ、協
京介くんも変わらないね。そんなすぐに変わったら嫌ですけどね。ま、それが時の流れってやつで。サンデー連れてってもらえないかな。どうもサンデー行きたがってるらしいんだよね。にゃんみたいなんです。電車なんてめったに乗らないから喜んでいるのかも。子猫だし。にゃん。そうしてちょ。夜になったら迎えに行くから。わかりました。それじゃよろしく。ですか。でもやるからには気合を入れないと。それにせっかくの日曜だし一緒に出かけたかったんです。そうですね、基本は分かったような気がします。多分作れます。太るのが怖いからあんまり味見できないのが難点ですけど。茂木さんの苦労がちょっぴり分かったような気がします。それはかなり気長に待ってもらわないと。時間をかけましょうか。サンデーを抱いてると確かにあったかいです。国見くん、今日はこれから特に用事はないですよね。じゃあ今日試作品作っちゃってもいいですか。完成品はずっと先ですよ。荷物置いたら商店街に行きましょう。
く持ってきましたね。こうなってくるとますますサンデーの存在がありがたくなってきます。風の子みたいに外で遊べればよかったんですけど、二人でいろいろと出かけたりしましょうね。降ってきちゃいましたね。でもみんなに懐いていますよ。買ってしまいました。失敗した時のためですよ。とにかく腕によりをかけます。
はい。銃だと思います、あの音。大丈夫です。腕ですから。ああ、ひょう。私もそう思ったところです。